のナス D 南米アマゾンでの大冒険。ティボ部族で最も原始な生活を送る集落ロボヤナティバで密着取材を行う中、ジャングルの薬草使いから悪霊がついていると宣告されたナス D、 その除霊の日を待っていると、滞在5日目、黒い顔面に衝撃の展開が訪れる。 The Great Adventure of Nasty! ナス D の大冒険 YouTube 版。スピポ部族の寮、今声を出してみます。泥染めのイメージが強いスピポ部族、今日は男たちと寮に行った。一人は18歳の若手のホープ、能力がすごい、とにかく森の中を走るのが速い、そして動物の音を聞き分ける。僕らには絶対にわからない、猿が来てるよと言った。そして猿を2匹取った。取ったのは18歳の若手。その途中フランシスコさんが大きな獲物を見つけて銃を構え撃った。当たった。ちょっと近づき、もう一発、大きなアリクイだった。とても珍しい動物で3年に一度しか取れない獲物だ。そして爪だけを4本取った。薬になるらしい。これを町に持っていくと1本100ソル、4本で400ソルになるそうだ。あとは油を取るのだが、それは呪術医のレオナルドしかできないらしい。後日レオナルドを連れてくることになった。死んだ動物は3日くらいしないと他の動物が食べ始めないため大丈夫だという。少し複雑な気持ちとともにこの日の漁は終了した。翌日除霊準備を進めるレオナルドを呼び、アリクイの油を取りに向かった。8割が大達してくれるのがあるな。めっちゃ狭いですよ。あの席入るわ。この席10センチぐらい。全然気づかへん。それ気づくやろ。配分がおかしい。こんだけ話したら気づくやろうが。コロンビア人とスポーツの運動員が今アリクイ置いてきちゃった場所に肉食の別の動物が来てるから危ないよと言われてます。道中呪術医レオナルドから何かをいただき何度か吸ったが、これはもうこう自分で栽培した葉っぱで作ったタバコなんだ。あのね、ドギスに入ってくるかと思ったら火ついてなかったおーって言いましたけど、今度はちゃんと火がついたものを吸ってみると、ふう強っ。イメージで伝えるとセブンスターを5本口に加えて吸ってください。一気によりもちょっと強いと思う。タバコ片手にアリクイ解体した。どこが油が取れると息子に教えてる。このアリクイは普通のサイズだ。もっとでかいのがいる。いつぶりぐらいですかこの油取るの。前に取ったのは3年前だ。こいつはメスだ。綺麗に取るな。すごいな。皮をさばくのめちゃくちゃ早い。この皮は使わないんですか。使わないよ。あのレオナルドさんが言われば本当少ない。もう今数がまだメスらしい。ダメ。うわーすごい油。これ町で売ってたりするんですか。売ってない。これは我々しか使えないし誰も知らない。油は全体的にあるのではなく肩と股にだけある。取った油は晴れた日に太陽の光に当てて溶かしてボトルに溜めて使う。これを塗れば筋肉痛や腰痛にもいい。これはレオナルドさん誰か教えてもらったんですか。おじいさんから教えてもらった。アリクイの油 500g ぐらい。牛肉の牛脂みたいな感じ。匂い全然ないです。あでもすごいベタってする。固まってきた。これ食べれますか。食べない。食べないよ。絶対ダメ。ダメ。絶対食べない。絶対ダメなやつ。ダメ。尻尾も取る。アリに噛まれた時はこの尻尾に火をつけて体に煙をかけると痛みが取れるんだ。この大きいアリクイの体で取れたのは油と爪4本と尻尾だけ。胴体も丸ごと浮いてました。あとは使わない。でもみんなが言うには我々必要だから取ってるんだよ。3年に1回ぐらいしか取らないみたいですね。取れないみたいです、うん、これだから捨てていくんでしょうね。それをまた野生の他の動物が食べる。あの大きな動物から取れるのが
爪4本と油だけ。それでも彼らには必要な獲物なのだ。森の動物たちは人間に、毛皮で服や敷物、飾り物、肉で食材、爪や油で薬と、いろいろなものを恵んでくれるのだ。そして今、町に出るとお金も恵んでくれるようになった。自分に買えそうなの分かってるよとは言う。こうやってオオアリクイを取って油を取るっていう映像は最後かもしれないですね。あと3年後って考えると、アリクイの爪は細かく削り、使うときは1回で1つまみ分を飲む。マリッとするしだらけやったけど、悪い夢を見たりストレスがあるときはこれをお湯に溶かして飲むといい。削ってもらった粉を舐めたときに苗が血だらけで、でストレスとなりました。ナス D はこのジャングルでの量をこんな風にまとめた。トモよりはシャーマンと漁師3人を連れてジャングルに向かった。ウッテルウッテルでアリクイが現れた。ウッテルウッテルフランシスコの攻撃。怪人の刺激。ウッテルウッテル。シャーマンはレベルが上がった。アリクイの爪を手に入れた。マッチに百戦。結構リアル。ドラクエ。部族の言い伝えでアリクイの爪を手にすると幸運があるらしいが、実はこの後本当に幸運が。この日町で買って持ってきていた、ここぞという時に食べる保存食パネトンを一口。やりました。はあ。久しぶりの町の味にびっくり。おいしい。大好きこれ。好きなやつ。ペルーの人ね。ペルーの人はパネトンとホットチョコレートでクリスマスを祝うという。シフォンケーキあるんですか。あれの外側しっかり焼いてて、パンとシフォンケーキの中間で、中にちょっとドライフルーツが入ってて、生地自体も甘いしもちっとしてるんですよね。で食べるとは、うん、ってもうめちゃくちゃ美味しい。もっと甘くて良い。美味しいわ。何見とんねん。パネトンを食べたら人だかりができた。子供を抱えたお母さんにパネトンを少しあげると、ここで衝撃の一言が。それをきれいにする方法があるわよ。コモコモ、あなたその黒いのきれいにしたくないの。取りたい。大丈夫、きれいになるわ。私はその方法を知ってるわよ。どうやって。パネトンちょっとあげるから教えてくれて。パネトンはいらないからお金が欲しいわ。パネトンいらないよ、金が欲しい。何を教えてくれるんですか。何で取れるんですか。取れる。漂白剤につけて強くこするのよ。漂白剤。マジですか。あれだったら顔どうなるよ。漂白剤やってみよう。一発一撃やん。やろう。やりたい。絶対やりたい。絶対やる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 。やる。やってもいい。行こう今。もうパネトーにどうでもよくなっちゃう。やったもいらん。パネトーなんか全然いらん。もう興味が一切ない。漂白剤どう。突然の奇跡だった。向かう途中この方に3度会ったのもまた奇跡。新部族のジェームスブラン。すごい顔がガッサガサなるよ。いい。やる。やるってよ。俺はやる。どうなるか分かんないからさ。いい。絶対やる。決めた。おい、ダイジャが取れたぞ。まだ生きてるダイジャだぞ。お前らカメラで撮らないのか。早く。まだ生きてるんだぞ。オキエビを取ったから見せてあげようって言うんですけどね。もうどうでもいいですよ。先代であった後じゃダメなんだ。うん、取って取ってって。ぶっちゃけ言っていいですか。もう予約しなくていいですよ。ぶっちゃけ思ったよりめっちゃ ちっちゃい。滞在時間は8秒だった。あかん、全然大したことない。大したことないとか、あれもう倍あってもあんまりリアクションせん。今なら。さあ始めるわよ。え、めちゃくちゃ少量や水。少量の水に洗濯洗剤をたっぷり入れたら、洗剤に漂白剤を混ぜて使うのよ。これ絶対無理でしょ。漬け込むの自分に。
でどうなるか体が僕心配。大丈夫の？それ絶対に大丈夫。肌は肌はで。なぜだったら年々大丈夫か分かります？なんで今が大丈夫じゃないから。全然それは分かるけど、これは石鹸と絶対体に何か異常があるんでしょう。そうだ、もうそれをこれで一回直してから美白はできるから、どこでもね。この液体に10分しっかり漬け込み、タオルで強めにこする。するともう取れてきてるよ。劇的やん、奇跡起こってるやん。シャーマンじゃないですか、この人。シャーマンじゃないですか。脅迫してもらってるわ、すごいわ、いきなりや。こんなことある？パネトーネあげたらクリスマスプレゼント来た。パネトーネ食べてよかった、そこで。サンタ来た。サンタ来た、うん、パネトーネ買ったが世界でした。ほんとそう、いいことなったね。あそこで食べてないとこうなってないよ。じゃアルコール、さらにアルコールでもしっかりこする。ああ、取れてる、取れてるやん。思ってた人生が一気に進む。時計の針が進み出した。こんなことあんねや。車になった気持ちやな。その取る方法あんねや。まさかの洗剤やったな。漂白剤。めちゃくちゃの別れや。真っ暗な自分から。基本的に女性の方が興味あるんですよ。同じでしょ、高い。ね、美容やから。だって行きたいですもん、顔ごとあそこにバーンって突っ込みたい。顔面もがっつりつけ込み塗り込んだ。目だって気をつけて。うわ、目開けないで、目開けないで。絶対に目を開けてはダメよ。漂白剤なので絶対に目は開けられない。これから自分の姿がどうなっていくかはわからない。マジっすか？全然見れへんねん、見たいのに。肌色っすか？いやいや、もう元に戻りましたよ。マジか？今この感じ。ちょっと見れへんねんって。目開けちゃダメですよ。今度は息が続くまで粘りに粘って漂白剤で息止め選手権。2人で力いっぱい丁寧にこすってくれた。漂白剤につけて何度も同じ場所を強くこするから、あれは相当痛いはずだ。かわいそうだが、こうでもしないと染料の糸は取れないんだ。右側の女の人がやってるタオルね、多分犬のタオルですよ。犬の匂いです。え、どうですか？いや、すごい。いやいや、もう肌色。マジですか？うん、でもだんだんね、鼻の方なんかもう元戻ってる ね。いや、すごいね。すごいですか？いや、さっきより先生違うんだもん ね。すごいわ。いろいろやったけど、お別れかな。なんと、2時間もこの作業は続き、もう一回つけましょうか。これで、ナスのサンド漬け。どうですか？うわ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 、結構取れてますよ。やっぱデーモン小栗みたいなですね。まあ、ねこの辺はね、シャドウみたいになってる。似合ったらいいですよ。いや、でもこれでもね、すごいよ。首がね、言わしそうです。左右の二人がね、全然ちゃう方向に引っ張るんで、首がもうすごい角度でね。え、手はどうですか？手もね、取れてますよ。よっしゃ、全然いいやん。なかったなかったな。モニターで見たらもう肌色ですよ。すごい長い戦いやった。3人に増えました、漂白担当が。よかった、こんな親切やな、みんな。ちょっと長いこといたからこんなんね。ちょっとなんていうんですか、寂しさみたいなのも感じてきた。黒かった自分も頑張ってたから。どうでも分からないな。触ってみて、この人の手すごい柔らかいのよ。あ、もう直で漂白剤かけてるやん。いいねいいね、ガンガン行ってくれ。いいねいいねって、ええねえねんって。みるみる落ちていくナス D のナス色。ここでこんな思いが。よかったな、人生の中で真っ黒な日があって心配してたけど、やってよかったよな、全部な。
全部あってよかったんやと思う。全部あってよかったんや、全部ありなんやと思う。プロカッタ自分も気に入ってる、すごい。なんでですか？プロカッタ自分も頑張ってたから。プロカッタ時は黒くならないと分かんないから頑張ってた、本当は。で、取れへんかもなとか不安に思ったりとかあるんですよ、いっぱい。ちょっとストレスあるんですよ、やっぱ少し。まんま生きていくのって。ほんま毎日恥ずかしかった。黒になって良かったことってあんのかなと思ったら、黒の期間いつもより頑張った、ちょっと。その、 あの黒くなってる分だけ信用されなきゃいけないし、挨拶もいっぱいするし、黒の分だけ頑張ったと思う。信用されないんで、そもそもやっぱ気持ち悪いと思われるから、最初。でもその分頑張ったから、ね、だけどこうやって取れそうになると正直ちょっと寂しい気がしてる。でこれ全部ドッキリで目開けた瞬間に黒かったらしばきますから、ね、思いっきりグーで頭を。なーしなしなーしなしこっちなトロントロンこっちな。今日はここまで。明日続きをやりましょう。およそ3時間かけ漂白作業を行ったが、しつこいナス色のため明日も続きを行ってくれるという。まだ目を開けていないナス D、 かなり落ちた本来の自分の肌とご対面。みんなもそのリアクションを楽しみにしているが、ナス D の反応は。もういいのかな。目開けてみるとね、はい、どう？部族の方はナス D の自分のリアクション待ち。さあいよいよカメラで確認。見てみよう。まあまあ。いいやん。素敵やん。素敵やん。そういうワッフ。やっと戻った。ただいま。No podía subir al avión. Ahora vas a ver. いいやん。久々に見る自分の素肌にナス大はしゃぎ。やった、ありがとうございます。やりましたね。グラシアス。まだ終わってないわ。明日もやるのよ。ただいま。猪木さんみたいな。よいしょ。いいんです。ついてきてくれる。でもこれみんな本当すごい一生懸命撮ってくれた。ただいま。ただいま。ただいま帰りました。共より二度へでございます。皆さん二度へ無事帰りました。わあいいな、あの子。わあすごいわ、あの子。本物や。本物の日本男児。ありがとうございました。明日間に合うな。お前捕まえる。明日間に合うな。こうして黒い色がかなり取れて大はしゃぎのナス D だが、まだ強力な悪霊は取れていない。この男にはいろんなものがついているのだ。おやすみなさい。おやすみなさい。どうや、くぼっちゃん言えるかな。どうじゃい。落ちてますね。どうじゃい。すごいっす。憧れの男性ナンバーワン亀田光輝です。どうじゃい。じゃあ誰が一番好きなんですか。じゃあ誰が一番。亀田光輝じゃい。フライパンを持て。喜んでるね。フライパンを持て。自分に戻った。もう少しで完璧に元通り。そんな中、警備兼ガイドのホルヘがこんな本音を。明日でもう少しやればもうちょっと取れる、もっと取れるから。でもなんか寂しいよ、あの顔見ないと。あのね、のなんか今ずっと一緒に行ってこんなね、いつも毎日毎日はこのね黒顔見て、今パッと、ああそうかね、友よりさんもねいつか帰るんじゃないかってちょっとそれは感じるんだね。まだね、苦労があった時はさ、ああ絶対まだ帰れない帰れないって思ってるんだから、さっきの、ああそうだね綺麗になってるんだけど、それはいいでしょ。やっぱ自分じゃないんですよね、これはもう。でももう僕の心の中そこに、ああでもねこれじゃあもう日本に帰るんだな、もう別れな時来たね、もうちょっと寂しい感じだね。
喋ったけど、うん、100点のコメントいただきました。そうですか、まあ、本音でしょうけどね。そして翌日も漂白剤でこすっていただき、少しずつ綺麗になっていくのだが、次回以降 YouTube でも大丈夫かなとちょっと心配になる南米アマゾンの激ヤバ映像がオンパレード。あの幼稚園の時のあだ名動物博士やったんですよ。その時の夢が〇〇買うことでしたから、がもう〇〇を買うことすっ飛ばして食べちゃってるから、夢叶ったでいいのかな、これ、これ夢叶ったでいいのかな。一瞬も何も遊んでないじゃん。全然遊んでない、もう血だらけのしか見てない。で見てください、あれで、あれ俺買いたかったやつですからね。プラモみたいになっちゃってる。もうあなたはね、下手だから、してろ。なんだと、ちょっと待ってろ。優しいシピボボ族をうっかりキレさせた。すると、さらに高校生ハンターデルリンのリュックには、高校生のリュック開けたら2匹出てくるんですよ。ジャングルに潜むヤバい生物も発見。うわうわうわ、怖っ。何これ、おもちゃみたいになってるよ。エンジリオカナさんみたいになってる。そんな激ヤバ映像ばかりの中、心安らぐこんな展開も。これこっちやん。言うてや、今西捨てるのかな。この人の名前は、トモヨリ。トモヨリ、子供が生まれたらトモヨリって名前にするわ。本当ですか。真っ黒になります。トモヨリ、バトンシンプス、よろしくお願いします。トモヨリ、一年後にまた来てくれる？うん、行きましょう。その時にはきっとあなたと同じ名前の子供がいるはずよ。会いに来てね。お頭付きのタイならぬ、お頭付きの猿。頭をかじってみると、ボコン取れたわ。熊の手ってありますけど、はい、猿の手はないでしょ。猿の手。猿の手。パルの手じゃない、サルの手。サルの手、うん、サルの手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 、トモヨリの手、トモヨリの手、サルの手、サルの手、トモヨリの手、トモヨリの手、サルの手、サル、もう言われる。次回からこのモザイクの向こう側が明らかになる。皆さん、チャンネル登録よろしくお願いします。